落書きの教科書と外ばかり見てる俺、超高層ビルの上の空、届かない夢を見てる。やり場のない気持ちの扉破りたい。校舎の上タバコをふかしてば、いつかれば逃げ場もない。しゃがんで固まり背を向けながら、心の一つも分かり合えない大人たちを睨む。そして仲間たちは今夜家出の計画を立てる。とにかくもう学校や家には帰りたくない。自分の存在が何なのかさえ分からず震えて、15の夜盗んだバイクで走り出す。行く先も分からぬまま、暗い夜の帳の中へ。誰にも縛られたくないと逃げ込んだこの夜に、自由になれた気がした15の夜。
か君の歌映画だけどメモリーどこかでもう一度ポスターによみがえる過ぎ去った昔が鮮やかによみがえるいるだろうかいちご白書だけどだけを見つめて僕らあ、びっくりした。子守歌がいやー、そうですよ。響いてましたよ。朝はそうですよ。朝はお歌の時間なんですよ。リンダリンダ。朝
朝からハイテンションで行かないと。はい。さすが。いやー、いやー寒くなかったですよ全然。はい。もういや朝も今高いね。うん、バッチグーですよ。もうキャンプに最適な季節で。これよくカラスに包まれてないね。ああ、そう言われてみれば。カラスがね絶対来るんだけど。カラスが食う。いやー、なかなかまあコーヒーでも入れましょうか。あ、はいはい。はい。よいしょ。よいしょ。このコップはジャガーを買わないともらえないコップじゃないですか、もしかして。そうだね。ぽいですよね。どっちが先かな。まあいいや。考えずに。もう適当でいいんですよ、これ。焼けりゃ一緒ですから。うん、指まで入ってるかもしれないくらい。あれ爪がついとるみたいなのが。指が。こんぐらいでいきましょう。あ、十分です。はい、冷めてるかもしれないぐらいで。いやー、どうぞどうぞ。我が家の前にあるともえちゃんのお店で応援してるんですよ。そうですよ。もう僕なんて3杯目ですよ。朝から。いや吸いながらじゃないと使えないなくて。逆にこれをこうやりながら吸った方がやけどするかもしれませんけど。あ、でももうついとうかもしれないんですね。あ、ついとついとついと。朝は葉巻よね。確かに。ハバナさんに限りますねとかそういうわからんこと。目が覚める。気持ちがいい。昨日はあれよね。野田君の息子のバト君と奥さんは一旦帰る予定だったよね、あれはね。一旦帰る予定。なるほどなるほど。送って帰る予定がもうずっといたみたいな感じですかね。明らかに奥さんの方がうちの嫁さんに捕まって、だって奥さんだって早めに帰る予定やってないで
ないですよそういうのは。世間話っていうか、はいはいはい、盛り上がってしまったみたいなのが。花が咲いてもう終わりやし。夏話で入院しとるからもう。確かに。俺は帰んねえなって。帰りたくても帰れない状況になるんですよそれは。ああもう帰るからじゃなくてもう素直に座ったところが面白かった。近くの人が1人2人いるとやっぱちゃんと片付いていいですね。酔っ払いばっかりやったらもうむちゃくちゃなりますもんね次の日。やっぱもう焚き火で全て完結するっていうのがですね一番いいんですよ。それは大丈夫よ。僕大丈夫です。何ももうダイレクトで OK なタイプなんで。箸大丈夫。これがありますんで、武器があれば。あとパンがこれですね。はいはい。で一回ですねこれ揚げないと多分焦げるかなと思ってですね、これだとやばいかな。もう一個あった。さっきあっちの薪をちょっと1個もらったんで、ここにこれがですねパンですよ。卵はちょっと上が白い方がいいです。どうぞ。全然僕どっちかというとレアタイプなんでこっちぐらいで。なんか蓋してなんかちょっと蒸さないと嫌とかいう人もいるじゃないですか。全然気にしないタイプだからどっちかというともうレアなトロンってした方が好きな感じで。繊細な方がおられるじゃないですかたまに。素晴らしい。よし。確かに箸はいい薪になりますよ。我が家の弁当の箸は全部薪になってますよ。よいしょ。おおいい曲だ。素晴らしい。やっぱクリスマスはいいですね。マンハッタントランスパーのスポッティファイで流すとね。なるほど。5曲に1曲ぐらいクリスマスソング。いいんですよそれが。パンがいけてると思います。キャンプの基本はパンだって言ってましたバカリズムの人が。そうだ。いや自然を眺めながらがいいですね。あっちが男山になるじゃないですか。こっちは何山になるんですかね。分からんけどこれ道を挟んでこれが沖縄のは白山っていう。白山。一応ここはまあもともと白ですもんねあそこが。正式名称は白山アーチェリーレンジ。アーチェリーレンジ。名前を。確かに。アーチェリーでございます。でも
Google ではキャンプ場になってる。キャンプ場、城山キャンプ場使ってんだ。誰がつけたんだけど、もしかしたら俺が酔っ払ってつけたのかもしれないけど。まあGoogle を乗っ取られとんかもしれない。パンに乗せるのがいいですよとか言って。あら、破れちゃった。やっちゃった。よしよしよし、オッケーオッケー。お、垂れる垂れる、やばい。うん、うまいうまい。何時ぐらい寝たっけ昨日。うん？寝たの何時ぐらいやっいや、記憶にないんですよ。でもそんなに遅くはないと思いますよ。スタートが早かったから。た？12時過ぎぐらいだったのかな。結構早起きなタイプなんで僕。ずっと子守歌が。で前豊田湖で石川先生とキャンプをこういう感じでやってたんですよ。で朝から熱唱して津軽海峡冬景色歌って気持ちよく歌ってたら、散歩したおじさんと目が合ってなんかもうパーンポカーン。それは好意的な雨やったんかな。いやー、なんか不思議な動物を見るようななんか異常に恥ずかしくなってですね。そしたらなんかテント片付けとったその石川先生が、いや真後ろでなんか子供が聞いてましたよ。あの広いテントサイトでなんか2組ぐらいしかいなかったんですよ。でもう離れとうし、もう周り誰もいないから熱唱してたんですけど、恥ずかしいですね。あそこってコテージとかがあるスペほらーほらスとフリースペースと分かれてるような感じになってるよね。それとなんかコンセント付きのとこと僕たちのはコンセントなしのとこで、みんな冬やからコンセント付きに行くんですよ。一回夏に行ったことあるな。これは素晴らしい暮らしですね、ここ。こっから仕事に通うか。これが住んだらいいような感じしますけどね。よく見つけたよな、こんな土地。確かにですよね。この敷地を買ってある感じなんです。もうちょっと本当は広いんです。あの辺とか。いや一応そこまで。そこまで。で、もっと実は下流の方まで、下流っていうか向こうの方までずっとあるんだよね。はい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 。いや、なんかその辺まで全部買い占めてあるんやったら、もっとジャングルの中でもできそうな。小川のせせらぎの横でこうキャンプの焚き火絵的には、何でもできそうな感じがしますね、これは。入り口に立派なゲートが一応ついてはいるんだけど、前はロープ張ってるだけやったんや。はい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 。